はい、おはようございます。こんにちは、こんばんは。MDC グループ総代表を務めております。生涯ナチュラルトレーニーことナチュラルチェストモンスター派、健太店長です。今日も元気に動画撮っていきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、今日は、ビジネス関係のお話です。で、動画の概要欄にですね、私が運営しておりますナチュラルボディービル研究所およびですね、タトゥーライフおよびピザゲームラボというね、ホームページの URL 載っておりますので、ぜひ、興味ある方は一度チェックしていただけると嬉しいです。よろしくお願いいたします。はい。で、今日はビジネス関係のお話なんですけども、ちょっとね、まあ、これね、今働いてる会社の愚痴といいますか、これどうなんっていうちょっと お話なんですけど、まあ、先日まではね、結構、今働いている会社に対して僕は結構ポジティブなことばっかり言ってたんですけど、動画で。まあというのもね、もし YouTube 見られてたら嫌だなっていうこんだけ、はい、変装してますし、そもそもフルリモートなんで、もうみんなお互いの顔とね、名前一致してないからいいかと思って、今日からちょっと事実っていうかリアルをもっと伝えようかなと思って、はい。で、まあ実際フルリモートワークが楽だとか、やってることが楽しいっていうか、まあまあまあいいよねっていうのは、まあ嘘じゃないんですよ。だけど、昨日か一昨日に、一昨日ぐらいかな、今やってるフルリモートワークよりか、この間ちょっとジムの店長やらねえかっていう話が来て、そっちと悩んでるんですよねって話をしたと思うんですけども、それ以前に、今の会社正直大丈夫なんかなっていうちょっと話をしたくて、はい。まあ、ジムの店長とね、今のフルリモート、まあ、IT 企業でそれなりの、まあ、事業本部は結構しっかりしてそうなんで、まあ、それなりの会社なんで、まあ、今の方が安定してるから、ジムの店長よりかは家族のこと考えるんだったら今のフルリモートかななんて話はしたんですけども、だけど、ちょっと最近もう、ここの会社、雲行き怪しくて、はい。正直、もうやってることがもうなんか変な話、詐欺まがいなんですよね。はい。だからなんかまあ今インターン中なんですけども、一つの事業を、まあリーダーとして任されたんですよ。はい。で、まあ、責任持ってやってってことで、まあ僕もある程度マーケティングはかじってたんで、はい、いろいろと責任持っていろいろね、チーム動かしてやってるんですけど、正直社長から飛んでくる指示が、いやそれ詐欺やんっていう、感じの指示なんですよ。で、まあね、商売なんて若干やっぱり騙し騙されっていう要素はありますから、そこについてあんまりちゃちゃ入れるつもりないですけど、だけどその今後ね、まあ、僕も36なんで、今後、やっぱり転職するっつっても、幅は狭まるんでね、年齢的に。今の会社に長くいないとなっていうふうに考えたときに、大丈夫なんかここっていうふうにすんごい不安なんですよね。うん。やってることはもう本当個人事業主のそれなんですよ。いくら会社の本体が大きくても、ICT 事業部に関しては、なんかもう、いや、それ大、え、そんなスタンスでいいんすかっていう、そこに僕の妻と息子の、生活のなんかね、安定を求めるのはなんか違うんじゃないかなってちょっと最近思い始めて、そう、やればやるほど不信感が募る会社なんですよね。でもこれみんなに聞きたいんですけど、これ IT 企業ってこんな感じなんですかっていう、はい。もう、なんか、そんな感じですよね、ちょっと。ちょっとね、いくら本家の事業で儲かってても、ちょっとこの ICT 事業部に関してはこれ怪しいなっていう、多分、まあ、なんかできたばっかってわけでもないんだけども、いろんな事業をやってみてこれダメだったら次やろうかみたいな、もう運ゲーみたいな感じなんですよ。で、まあ、インターン終わったら、インセンティブで稼いでいくのがメインになるんで、固定給安いんでね。はい、あ。でも、僕が任された事業は、確実に、まあ、僕元営業なんで、しかも営業リーダーやってるんでね。ある程度、そのもの、これ売れるのかなっていうのは、ちょっと、ね、ちょっと見れるんですけど、今僕が
任されたのは完全に破綻してますよね、うん、何のサービスとは言いませんけども、いくらマーケティングで人流しても多分利用者増えないんですよ。サービスが破綻してるん でそれを今今度それで多分焦ってるんでしょうね。金つぎ込んだんである程度それを回収しないといけないかなと思ってなのか、もう詐欺まがいのマーケティングしろって言ってるわけですよね、はい、社長はね。いやだから、いやそれはちょっとこれいいのっていう風に言ったんだけど、多分僕のこと相当気に食ってないですよ。僕もすぐ電話するんで、いやこれあかんやろって入って2週間でも社長の番号教えてくれっつって社長に電話してますから、いやこれ違う、これちゃうやろっていう風にすぐちゃちゃ入れるんで、多分気に食われてないんですよ。だからまあね、僕が何言ってももううーんなんだけどね、それはそのね、やっぱり働いてこれから行く上で信用度が低い会社に身を預ける気にはなれないですよね。どうしようかなと思って、だから、うん、で正直マーケティングのスキルもなんか上がる気しないし、この会社、うん、まあ一緒に働いてる子たちはすごいね、クリエイティブな子たちなんでいろいろまあ収穫はもうあったんですけど、やっぱりね、もともと僕エンジニア志望なんで、この転職するにあたってね。だけど、マーケティングやってるし面白そうだな、ちょっと自分のスキルアップに対してね、プラスになりそうだからやってみようかなってことで、ちょっと今回の会社入ったんだけど、なんかやればやるほどね、毎日ちょっと不信感がなんかどんどん募っていくような会社で、迷ってるっすね、これ。うん、残るか、もうとっとと他の転職探すか。はい。やっぱ年齢が年齢なんで早い方がいいですからね、動くなら。そう。全然ね、残ってもまあ別にね、普通の生活はで、まあもともとほら自分の仕事があるんで、そんなにがっつり稼がなくても、まあ一人だったら別にやっていけちゃうんで、そう。だからそれプラスアルファはちょっと家族のために貯金したりとか、贅沢させてやったりってことで今回、はい、新しい仕事に就いたんだけど、でも副業なんていつまであるかわかんないし、そう、そう考えると、この会社でいいんかっていう、これ詐欺やんっていう。詐欺の片棒を担ぐ気はないよこの年で、はあ、っていうね。いやそれだったら一人で自分で個人的にやるわっていうねそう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 、ね、だからちょっとね、まあフルリモートでめっちゃ楽なんですけど、仕事もほとんどやってないしね家で、うん、なんかほとんど一日ミーティングしてるかなんかで、うん、あれだけど仕事が楽でもな、家族の安定をね考えると、やっぱもう少しちゃんとした会社の方がいいのかなって、ちょっとねこの年になるといろいろ悩むこと多いね本当に。なんか昔見たく若い時はさ、一つのことだけ考えてこうだこうだって道決められたけど、やっぱね年取ってきてね、いろいろ考えることがあって、息子だ妻だ自分の家だとか、なんかいろんなことがのしかかってくると、犯罪もできないしね、やっぱり将来のことも考えないといけないし、なんかな、社会の歯車のなんかね仕組みにはまってしまった気がするねはい、こうか不幸か、昔はそれを望んでたんだけども、なんだかなって思いますね、はい、楽しい仕事したいよねやってて、これだったらっていう、はい、ねえ独り身だったら簡単に起業もできるんだけど、家族をそれに心中させるねわけにもいかないし、難しいですねっていうことで、ちょっとまあ今の会社残るか残る前か、考えてます。僕優秀なんで見えちゃうんすよね、会社の荒がね、はい、見えちゃうんすよね。なんかちょっとまあ何人かね、ちょっと自分のこと個人事業とかにプラスになりそうなやつだけ残して引っ張ることはないけど、ちょっと個人的につながっといて、うん、次のもう少ししっかりした会社探そうかなと。で、もともと探してたやっぱシステムエンジニア、多分僕の脳みそだと無理かもしれないけど、ちょっとやるだけやってみてね、はい、自分で稼げるやっぱスキルを身につけていかないとやっぱ不安ですね、はい、というお話でございました。まあ今後の進捗また話しますんでね、ぜひね、ナチュラルボディビル研究所の方ね、はい、最近チャット GPT とか使って記事書いちゃってるけどね、はい、まあ見てください。過去の記事は結構いけてんじゃない？っていうことで、さよなら、ケンタ店長でした。